お疲れ様です。ラットです。ということで、今回もね、クラッシュライドやっていくんですけども、今日はですね、こちらのヒーラーミラーデッキをね、やっていきたいなと思います。はい。今ね、ヒーラーが登場して、まあ、ヒーラーが強すぎると、まあ、騒がれてるんですけども、まあ、本当にね、その通りで、まあ、ヒーラーが強いのは強いんですけど、まあ、やっぱりヒーラープラスね、ダークネクロの形がまあ強くて、まあ、その形がね、基本的には流行っております。というわけで、まあ、ダクネがね、多いというわけで、まあ、そのダクネに対して、メタカードであるベビードラゴン、こちらがね、また今輝いておりますというわけで、まあ、ヒーラーミラーもできますし、ベビードラミラーもね、やりつつの、ミラーデッキとなっております。で、あの、ヒーラーの、ま、弱点っていうかな、弱点。スペルで処理できないじゃんってなるんですけど、ヒーラーってやっぱ攻撃しないとね、回復しませんので、じゃあ攻撃できなかったらいいんじゃねっていうので、フリーズがね、これはまた流行っておりますと、言ったところで、まあ、フリーズデッキですね。このヒーラー対決なんですけども、フリーズをね、使うことによって、相手のね、回復を抑えれますので、そこをね、ダクネ、そしてベビードラゴンで溶かしていくと、あの、こっちはね、回復するけど、あっちはフリーズで回復できないよっていうデッキとなっております。まあ、トルネードで、あの、相手のマジックアーチャーであったり、まあ、小物とか、なんかトルネで移送できればな、という考えもあります。よいしょ、まあ、トルネフリーズでね、結構もう、あの、一発逆転とかもね、全然できたりしますので、これはね、ちょっと、結構今のところ力作ですね。で、あいつ、寿司ペイペイさんなんですけど、寿司ペイペイって、あれなんか昔いたと思うんですよ。めっちゃくちゃ有名な、超昔の人だったと思うんですよね。マジで。もう2、3年、3年ぐらい前の有名プレイヤー。2.6 億とかが上手い有名プレイヤー、寿司ペイペイだった気がするんですけど。ちょっと違ったらすいません。はい。というわけで、ここね、ここフリーズしちゃいますね。よいしょ。で、ここもトルネードかけて、あ、ダメ、相手のヒーラーが強い。まあ、でも、そう、ベビードラゴンやっぱね、このダークネクロに対して優秀。そして、ここヒーラーあるとね、もっと良かったんですけども、今のところね、僕のヒーラーは、ちょっとした時間稼ぎ役としてしか活躍してないんですけども、ベビードラゴンがね、やっぱ、こう見た感じで、今のも一掃してくれましたし、輝いているかなと思います。あの、エリゴレダクで、このマジアチャのライドラとかも今流行ってるんですけど、マジアチャがね、やっぱちょくちょくいるんですけど、まあ、そのマジアチャに対しても、あの、ベビドラがね、優秀で、タゲ取れますのでね、しかも、トルネードでね、巻き込んでしまえば、ダクネ、プラスね、マジカッチャ処理できますので、ここ一回ステイですね、ヒーラーつけても、今逆サイに、もしかしたら行かれておりましたので、あの、エリゴレでね、逆サイに釣る技をやられておりましたので、まあ、ここは多分ヒーラーでね、耐えられると思うので、受けとしては。うお、えぐい。これトルネでね、まとめてあげます。これプッチャがね、回復して、大ダメージ受けておりますので、よいしょ。そこはちょっとよろしくないですね。ここもヒーラー2体目ですね。いや、3体目ですね。いけ。はい、来た。これはね、相手なかなか止めれないんじゃないのかなと。逆にこれを簡単に止められると、これフリーズですね。これライドラがね、若干厄介なんですけど、これフリーズで固めて、これトルネード、これベビードラトルネですね、これ。これこれこれ。しかも、僕のベビードラゴンは回復しておりますので、はい、来た。これですよ。もうこれだって、あれでユニットだったら、あ、何回か、ロケットでね、これ、あの、ヒーラー全部残りますので、もう止められないんですよね。はい、もう綺麗ですね。もう気分がいい、これは。グッドゲームと。グッドゲームなのかもちょっとわかんないんですけどね。もうここまで聞いちゃうと。よし。というわけで、こちらですね。ベビドラがちょっと輝いてますね。さっきとかもこう、小物とかね、引いた時にやっぱベビドラがね、すごい無双しております。いや、これ結構来てますね。マジで、トルネードがあると、マジで、世界があるんですよね。しかもフリーズですので、空が来た時に、バルーンとかトルネードで緊急度も再開できますし、枯渇とかもね、プリンセスをトルネードで巻き込んで処理だったり、バレルをキング起動、ホグライダーもトルネードで緊急度であったり、トルネードってね、やっぱなんだかんだ活躍するんですよね。で、それに対して、ベビードラゴンがね、もうね、愛すぎる。トルネベビー。そして、ヒーラーですね。これがまた。ベビードラゴンも、言ったらロケット以外のスペル全部耐えるんですけども、ライトニングとかで撃たれてミリノコになるのを、ヒーラーがね、やはり回復してくれますので、これヒーラーとの相性がいいんですね。これもトルネード引っ張っちゃいますね。引っ張って、よいしょ。ヒーラーがね、僕のヒーラーが、このね、ミリノコになった部隊を回復してくれますので、まあ相手が今ね、ユニットを出しておりませんので、まあ、攻撃しないとね、
回復してくれないので。オッケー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 。はい、というわけで、相手もしかしたらまた同じようなデッキかもしれませんね。まあ、ここカード回しプラス、あれ、ちょっと見てなかったことにしてください。で、アイゴレがね、僕結構気に入ってて、このアイゴレダクネヒーラー、こう、低コストですね。低コストで、こう、形を組めるっていうので、なんかランバージャック型も今いるんですけど、まあ僕的にはアイゴレかなっていう。なんかヒーラーがやっぱなんか盾の役みたいなのあるんですけども、なんか盾にしたらちょっとな、もったいない、もったいないっていうのがあるんで、僕的には。ここをね、トルネードで吸ってあげます。これができるのが強い。で、どっちの回復が勝つかっていうのなんですけども、ベビドラの方がライドラより若干火力あるのかな。よいしょ。あはー、死んじゃった。死んじゃったけど、まあまあ相手のヒーラーも処理できておりますので、まあ今のところはまあやや五分といった感じですけど、後半になれば僕がトルネードプラスフリーズを、できますので、そうすると相手のユニット全部、うわー、まとめつつフリーズでね、回復を止めれますので、僕の方が有利になるかなと思われます。ここフリーズするかトルネードするかすごい悩みますね。こうトルネー一回して下げて、回復ちょっとすんな。回復すんな。こうエリゴレが、エリゴレがいない、エリゴレが。まあここね、カウンターいけるかな。トルネーで一回吸って、僕のベビドラを回復させたい。いや、耐えろ。あー、惜しい。いや、相手ベビドラライドラっすね。さては、ベビドラライドラ、ちょっと強い。ここちょっとむずいんですけど、ここちょっとフリーズで、こうミラー演出ちょっとかっこいいですね。こうトルネで下げて、このエリゴレのダメージを、いや、いらなかったな、これもったいないな。いや、これちょっと厄介ですよ、ドラドラが。まあまあ、でも全然まだね、アド通りますので、エリゴレに対しては。あれでスペルもしかしたらないですね。スペルないデッキはまた流行ってきておりますけど。ベビドラトルネしたい。あ、フリーズですね。でね、ポイズンですね。ポイズンなんですけども、ポイズン関係ないですから、僕ヒーラーいるんで。オッケー、ここはもう、神の許容して、神の許容したかったんですけど、おぉ、エリゴレ、いや、エリゴレヒーラーがちょっと強いっすね、これマジ。いや、これちょっとね、勝ちたかったんですけど、ライドラ、ベビドラの、このコンビがちょっと来てるかも。まあ、知らないですね。まだこれ同じようなデッキなんですけども、みんなね。まあ、やっぱベビドラかなと。言ったところですね、環境は。まあ、そしたら何が増えるんだろうね。ベビドラが強いって言っても、まあやっぱエリゴレダクネ、ベビドラヒーラーがすごい使いやすくて安牌なのかもしれないんですけども。まあそれはね、ちょっと勝ちたいですね。ライドラ、ベビドラがちょっと、厄介ですね。マジアチャの、もいましたもんね、今の相手。だからいっぱいユニットがいましたね。というわけで、相手はマジックアーチャーと。マジアチャーもね、別にヒーラーで回復できますので、こっちは。ヒーラーが攻撃してくれると、よいしょ。はい。まあ、序盤は一回我慢。え、出た、これ。え?めっちゃ流行ってますね、これ。これさ、どっちの回復が勝つっていう感じなんですけども。OK。ドラドラが制しましたね。いや、これがね、やっぱね、ミラーの強みではありますよ。で、ここで相手はベビドラに対して、やっぱ対応してきますので、この瞬間ね、逆線を攻めてあげる。よいしょ。これがやっぱできるのがすごい強いと思いますね。なんかアイゴレダクネだけで攻めが完成してしまう時代。2年前ですね、2年前。ダクネがもうメイン。ダクネがあれば何でも勝てる。一緒ですね。ヒーラーがあれば何でも勝てる。ヒーラーロイジャイがあったんですよね。めっちゃいいなと思って、ロイジャイの、前までロイジャイ、トリトンロイジャイか。ちょっと前流行ったんですけども、めっちゃ高回転、もう時代のロイジャイデッキ。あれのね、トリトンの枠がヒーラーのやつがあって、高回転のベビーメガゴオーブンとかで、で、ライトニングだったんですけど、いや、それいいなと思って、それはね、ちょっと明日また紹介したいと思うんですけども。よいしょ、まあヒーラーですね。とりあえず、今ヒーラー入ってないデッキは、一つしかないんですよ。遅延スケラデッキですね、言ったら。まあペッカ工場とかもかな。ペッカ工場にもヒーラー入ってきたりしてますので、とりあえずヒーラー強すぎー、ワンジーって感じなんですけど。まあ、でもこれ、ヒーラーいないんで、これ僕のベビドラ勝てないかな。オッケーオッケー。相手結構過剰にコスト使ってますので、一回我慢して、これもヒーラー2体いっちゃいますね。これライドラを自陣でちゃちゃっと処理したい。オッケー。オッケー。オッケー!あ、ライドラちょっと邪魔っすね。これもうでも、今、これチャンスですからね。ヒーラー、これダクネつけてあげて、
ベビーが先行しちゃうとちょっと辛いんですけど。まあ、ここフリーズもう一枚来ると思うんだけどな。あ、ここはファイボで。ああ！くそ、今のフリーズすることによって、ヒーラーがね、無限に回復し続けるんですよね。それがね、また強いの強いの。ゴスケで早めに溶かしつつ、まあ、ヒーラーが戻ってきてくれると、それはそれでありがたいんですけど。やっぱベビードラミラーですね、これは。マジで、今なんか、すごい、しょうもない試合をやってるんですけど、ここ、トルネードからのフリーズで、相手の回復は全部止めて、こっちがね、ヒーラーで殴るので、こっちのユニットだけ回復できるっていうね、時間を作ってあげれます。これ勝ちましたね。はい、フィニッシュ。で、ファイヤーボールですので、ここね、ユニットがまた、ダメージ受けたベビードラゴンが回復と。クソゲーやんけってこう、まあ、思っちゃうかもしれないんですけども、まあ、いつもね、その、常にどんな環境であれ、やっぱ強いユニットって存在しますからね、それをこう、どう使いこなすか、それをどうメタルかがね、やっぱ大事になってきますので、ライドラ、ベビドラのダクネマジアちゃんのこの4種盛りはね、ちょっと強かったですね。まあ、最近2コストかな、ウッドがあるんですけど、2コストのスペルがないデッキはちょっと増えてるかなと思います。まあ、ヤラメでもやってたんですけど、マスケとかね、ヤラメだとちょっと腐ったりもするので、まあ、トルネードが安牌かなと思いますね。はい、まあ、ですので、こちらね、結構、おすすめします。よければ、お使いください。ミラハのね、演出もすごいかっこよくなってね、僕はめちゃくちゃ、これ好きっすね。かっこいいっすね。はい、というわけで、最後までご視聴ありがとうございました。よければ、チャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。では、お疲れ様でした。